信頼関係がないと人間関係ってうまくいかないんです、そういうもとに成り立ってるものなんですよ、なので皆さんがこれからそういうふうにね、信頼されるようになってほしいなっていうことだったので、今までは今までです、ある意味今日からスタートさせるっていうことで認識してもらえばいいかなと思います。